この前イエルパンダとグレーの二人ごとで取り扱った絵師ことおつみ氏のトレパク問題、なんだかとんでもないことになってきてるみたい。なんとアキラのバイクをトレースした作品を勝手にパーカーにして販売したことが発覚し、アキラ制作委員会と大友克洋事務所が動いたみたいなんだよ。やばくない？あのアキラの制作委員会と大友克洋事務所だよ。ではまずは、ことおつみ氏によるアキラトレース問題を指摘するツイートから見ていくね。西、一部ではなく、おそらくすべてにトレース元ネタが存在してますよ。金田のバイクなんて、ポッピニカ魂のウェブサイトの写真をそのままトレースしてますからね。コピーライト表記のないパーカーも売ってますし、株式会社バンダイナムコホールディングス及び大友克洋先生にも許可を取ってない可能性が大いにあります。エンマチョーボット、アキラバイクのキメラトレス作品がクライアントワークではなかったという驚愕の新報にトレス検証していたネット民も絶句した模様。これによりクライアントワークは全てオリジナルということを謝罪文の言葉は一応の整合性を見せるという皮肉な結果に、ただし別の大問題に発展する可能性も。試験潜水に関しては未だ確証がなく疑惑の息を出ないが、もしキメラトレスアキラバイク少女作品が公式コラボなら、公式絵に他社作品のトレスを使用した点で糾弾、非公式なら、アキラ版元の権利を不正利用した、ドストレートの著作権侵害となるため、もはや全方位に逃げ道がなくなる形に。試験。しかしよくよく見ると、疑惑のコラボ商品は、あくまで、アマールクかけることを罪のコラボであり、どこにもアキラや大友克洋の文字は出ていない、マルシー表記もなし。この点だけ見れば、確かにアナールクもことおつみも嘘は言っていないという気持ちになるが、結局ことおのパクリじゃん、に着地する。これはさすがに販売しちゃダメなやつだよね。ここまで忠実なトレース作品を販売してしまえば、明らかに著作権侵害に当たるからね。それに本人も、ツイッターでの T シャツ欲しいとのファンの要望に対し、著作問題がと返してるのに、どうして販売しちゃったんだろうね。金銭欲に負けたとかい？そして次は、この騒動に反応したネット民が大友克洋事務所にことおつみ氏のトレパク疑惑の垂れ込みをしたことで、大友克洋全集編集室が次のように動いたんだよ。ことおつみ氏の作品にアキラのバイクが描かれている件について、この度はご連絡をありがとうございます。講談社としても調査し、アキラ制作委員会とも情報を共有した後、対処させていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。大友克洋全集編集室。そしてその後、ネットで販売中のアキラトレース商品は販売停止になったみたい。紅秀人、例のあれのトレーナーや T シャツと消える。このアキラトレース商品販売についてネットでは、予想以上に完全にアウトだった。商品化とか頭おかしい。背景がアナールクに変わってれば OK っていう甘い認識。しかも金田のバイクの玩具の商品写真がネタ元だから、二重にアウトなんだよな。商品化頭おかしくて笑う。シチズンやら照英とかまんまかよ。無許可で企業ロゴ使うのはアホすぎる、などと苦言殺到状態。でもそんな当事者であることを罪し、トレパク疑惑に関して全否定してるようで、クライアント企業にネット上の憶測には惑わされないようお気をつけくださいと言い回ってるみたい。これまでの作品や今回のアキラの件を見ても憶測ではなく事実だと思うんだけど、
ちなみに、2021年3月に刊行した書籍、古藤罪作品集、赤版。様々な疑惑や問題を受け、一旦出荷停止になってるようで、本の出版元は、商社では権利の侵害にあたる可能性を真摯に受け止め、さらなる事実関係を精査するため、当該書籍について一旦出荷停止の措置を取っております。今後の対応につきましては、専門家を交えて社内でしっかりと協議し、その結果は改めてホームページに開示いたします。購読者様、関係各位に多大なご迷惑をおかけいたしますことを、深くお詫び申し上げます。との声明を出してるみたい。もうめちゃくちゃな状態になっちゃってるよね。まあ全ては自業自得なんだけどね。トレパクで大金を稼いできた古藤罪氏の今後、なんだか悲惨な末路をたどりそうな気がする。しかもこの古藤罪氏、正体は女性ではなく、実は中年のおじさんとの情報も囁かれているみたいだからね。いろんな意味で謎めいた古藤罪氏、今後どうなるのか気になるところだよ。